はい、毎度ご視聴ありがとうございます。今日は4月の18日の土曜日ですね。現在ですね、大洗サーキットというところに向かっております。カブonlyミーティングというのが開催されまして、今年が第2回目ですね、大洗サーキットで開催されるのが。はい、で、去年も参加したんですけれども、前日キャンプ、土曜日の前日キャンプと日曜日のカブonlyミーティングということで2日間開催されるんですけれども、去年はね2日間とも参加したんですけれども、キャンプでの参加ではなくてね、ちょっと様子を見に行っただけ。それからカブonlyミーティングの方はいろいろ楽しませてもらいまして、キャンプがねすごく雰囲気が良さそうだったんですよ。でもしね2回目が大洗で開催されるんであれば、ぜひキャンプから参加しようということで考えてまして、第2回目が無事開催されるということで今向かっているところであります。今日はリトルカブですね、いろいろキャンプの道具を積んでますんで、積載量を考えると、リトルカブ一択と、木箱を積んだリトルカブ一択ということになりまして、向かっているところです。はい、楽しみですね。今回もたくさんのカブが見られると思いますので、ぜひ、行ってみたいと思います。それじゃあ行ってみましょう。はい、会場が見えてきましたね。さてさて、どんな感じでしょうか。まずはちょっと写真を撮ろうかな。会場に着きました。さてさて、受付は一番奥。
時から豪華景品が当たる夜だけのくじ引き的な大会が始まりますので、19時になったらまた本部の前に来てもらえるとありがたいです。リストバンドの数字でありがたいことになる。なんと当たると今日の入場料とかもう無料と一緒のぐらいの品が並んでます。19時ですね。19時になったらぼちぼち歩いてきてもらえるとスタートします。もう遅延なく19時からスタートします。数字読んだ段階で姿が見えなかったら次の数字に行きます。はい、というわけでですね、豪華景品が今こちらにドドンと並んでおります。これ一発引き当てるだけで、今日のさっき払った1000円がもうペイできるシステムになってますね。というわけでじゃあ厳正な審査があります。アプリで自分の番号わかりますよね。スタッフにも当たります。はい、スタッフにも当たります。この場に集まってる方全員に当たる可能性があります。というわけでまずは新刊デイトナカタログ2026、さらにもともとステッカーつけちゃいます。じゃあ1人目いきますか。12番スタッフ俺じゃねえかよ。はい、じゃあ本気でいきます。次どれにしようかな。知らないよ。ミガキング知ってる人。サビ取りキング知ってる人。はい、じゃあ行きましょう。99番。これ写真撮らなきゃいけない。というわけで、今日のところはこんなところにしようかなと思うんですけど、明日朝9時にはテントを片付けていただいて、皆様は9時には撤収してバイクは中に入れちゃっていいんで、そんな並べなくていいんで、雑に止めてもらっていいんで、入れなかったら後ろに止めるだけなんで、あんまりかっちり止めてもかっこよくねえなと思って雑でいいです。そんな感じで、殴り合いの喧嘩しないようにお酒飲みすぎないように、トイレ詰まったら水バケツで汲んで流すようによろしいですか。はい、てな感じで、じゃあまた宴に戻っていただけますか。明日まで、また明日お会いしましょう。ありがとうございます。
決まってないんですけど、開会式的なものをやると思います。はい、本日、司会進行、現場監督やっております、ダンディ小菅でございます。よろしくお願いします。もともとというか、今年から私が、編集長になり